はい、皆さんおはようございます。こんにちは、こんばんは。おなじみのフライテレビの火曜レッスンコーナーとなりました。2021年、今回はですね、火曜雑誌も3月号に載っております。今回はあんま学部をちょっと載せませんので、高齢者の方がほとんど、シニア向きの部分で学を載せても見られる方がごくわずかでございますんで、学を載せませんので、その分しっかりとね、教えていきたいと思います。その分皆様方が、今、本屋さん行ってですね、火曜雑誌を3月号買ってくだされば、それに合わせて見れると思いますんで、よろしくお願いいたします。はい、じゃあそれでは北原美玲さんの人生の贈り物、この題名は結構ね持ち寄られますけれども、白脇さんとかいろいろありましたけれど、今回はまあ新譜として1月20日発売になっておりますんで、この歌をね、ご紹介してレッスンをしていきたいと思います。じゃあいつよろしくお願いします。じゃあワンコーラスをねちょっと歌ってみます。あの頃夢の途中にさあ坂道で背中を押してくれたのは、優しさも出し、いろんな用途が要求されますけど、その分言葉のメリハリもつけるような形でいきたいと思います。じゃあ最初、振り向けば思い出たちがですね、ここの部分ちょっとこれね半音上げてありますんで、カラオケでも結構半音上がってるのもあると思いますんでね、意外と女性にしてみれば北原美玲さんも声が低いかもしれませんのでね、それにちょっと半音上げてありますんで、振り向けばですね、ムーが母音ですから、振り向けば一拍、思い出たちが、思い出たちがって違う、で走ります。まぶたの裏を、まぶたの裏を、低いですね。かけてゆく、かけてゆくね。振り向けば、けば、思い出たちが、まぶたの裏をかけてゆく。2つ休んで、ここはゆったりと、あんだん、時代の流れに取り残されて、取り残されて、一発、手探りしてた、3連符、あの頃手探りしてた、あの頃ね、ゆっくり
語りかけですからね。じゃあ頭から。振り向けば思い出たちがまぶたの裏をかけてゆく。サレポはあの頃で感想が入ります。夢の途中に言ったらポーンとつくような感じ。はい、振り向く。
駆けてゆく時代の流れに取り残されて手探りしてたあの頃人生の贈り物をご紹介いたして、リストいたしました。ありがとうございました。